松江市の美味しい酒場を紹介する良い田んぼ酒場始まります。今日紹介するのは東本町にあるガンタ。まずいただいたのはモロヘイヤのおひたし。お出汁とマヨが絶妙なバランスでした。しめ鯖、イサキ、白イカ、赤水、あと近海物で新鮮で脂も乗ってる。そして海鮮グラタン。クリームソースに隠れていてよく見えないけど海鮮がいっぱいでとっても美味しい。身のうまさが際立つ穴子のかば焼き、水なすの浅漬け、鴨じゃが、どれもとても美味しくて日本酒が進みます。プリロールチャンネルでは美味しい酒場を紹介しています。